幼い頃から私は本を読むのが好きでした、うん、私もニケみたいにいろんなところを旅したい、うん、本当ね、本当の本当ね、本当の本当よ。はあ、私魔女になる。そして平和国ロベッタにおいて史上最年少14歳で魔術試験に合格し魔女見習いになった少女がいます。そう、私です。これじゃ魔女に慣れてしまうのも時間の問題ですね。星屑の魔女って言うそうよ。はあ、はあ、まあまあ星屑の魔女。帰ろうかな。もしかして弟子入りの打診ですか？それならばどうせ無理ですよね。いいですよ。え？どうせ暇ですし。でも、私で。私はロベッタの魔女とは違いますので、相手がどんな子だろうと関係ないのですよ。取りに行ってきます。おはようございます、フラン先生。おはようございます、イレイナ。お腹が空いたので何か作ってください。どうぞ。雑草です。あの、何の嫌がらせなのです？我慢するなと言われたので、先生のために朝食を作るのがめんどくさいなという気持ちに素直になってみました。冗談です。昨日の残り物のシチューと硬くなったパンでいいですか？いいですよね。はい。由来は何ですか？髪が灰色だからです。で、どうです？灰の魔女。いいですよ、それで。では決まり。灰の魔女イレイナ。これから頑張ってくださいね。はい。では、私は行きます。どこへ？さようならイレイナ。またいつか会いましょうね。はい。さようなら、先生。よく似合ってるわ。ちょっと地味すぎじゃないですか？旅人は地味すぎるくらいがちょうどいいのよ。念のためにこれも持っていきなさい。同じものですよね。風に飛ばされちゃった時のためにね。予備ですか？予備です。ならばもらっておきましょう。それから、日記帳ですか？ニケのように旅の日記をつけなさい。いつか帰ってきた時にあなたの物語を聞かせてちょうだい。ならばもらっておきましょう。灰の魔女の旅物語を楽しみに待っていてくださいね。え？いってらっしゃい、イレイナ。行ってきます。こうして私は旅立ちました。風の吹くまま、気の向くまま、
あちこちを旅して、いろいろな経験をし、3年が過ぎました。はい、それでは問題です。殺伐とした山岳地帯を行く、ため息をこぼしてしまうほどの美貌の魔女は一体誰でしょう？そう、18歳の私です。